皆さんこんにちは、鈴鹿です。今日の動画はハッシュタグマイフェイバリッツをご紹介していこうと思います。今日のマイフェイバリッツなんですけれども、いつもと少し違いまして、私ですね、特に集めているものとかそういうもの全然ないんですけれども、唯一一つだけ同じものが何個もあるものがありまして、そちらの方を今日はご紹介しようかなと思います。今日のマイフェイバリッツはこちらです。はい、帽子になります。思いのほかあって今ちょっと自分でもねビビってます。これだけは唯一ね、何個も何個も持っています。色が違ったりとか、若干形が違ったりとか、まあ、ブランドとかね、そういうのあるので、それを今日は紹介していこうかなと思います。どの帽子もマイフェイバリッツなので紹介していこうと思います。まあ、スタンダードな形からいきましょうかね。これは男女問わず皆さん持っておられると思います。キャップですね、3つ持ってます。はい、まずこちらラルフローレンのキャップ、外側が黒で刺繍が赤、裏も赤です。はい、とてもシンプルな感じのキャップ。これはホリスターで買ったんですけど、ご存知かと思うんですが、私コーヒーがとても好きなんですけど、アイニーダコーヒーと。これはね、刺繍が気に入って買ったんですけど、まあ、色もね、グレーやし、何にでも合うしと思って買いました。はい、こういう感じです。フェルトっぽい感じの生地なので、オールシーズンいけるんですけれども、これからの季節もね、かぶりやすい素材でできているので、これはねキャップの中で一番気に入っています。でもう一つがこのソーリーと書いてあるジャスティン・ビーバーの、ライブでグッズでもらったキャップです。結構カジュアルな感じの帽子になっています。はい、続きましてですね、こちらベレー帽ですね。ベレー帽も同じく3つ持ってまして、グレー、カーキ、ブラックと持っております。一番最近被ってるのはやっぱりブラック。最近アップしたウィーケンドビログでも被ってたんですけれども、 H&M で買いました。これすごく安かったです。頭の部分が小さくて被りにくいベレー帽ってあるんですけど、この H&M のはガバッとね開いてくれるんで、こう自分の好きなポジショニングに持っていきやすくて、で頭も痛くなりにくいのですごく気に入っています。これグレーのボンボンがついてるベレー帽なんですけど、ロデオクラウンのものでちょっとこう可愛らしい感じにねなりすぎるので、最近はあんまり被ってないんですけど、ボンボンがアクセントになっているもので、結構深めのベレー帽です。アイテムとして一つ可愛らしいのも持っています。で3つ目はですね、こちらカンゴールのベレー帽です。これはね、妹がプレゼントしてくれたものなんですけれども、四角い感じ、こう立つ感じなので、ちょっとこうミリタリーチックな感じになるベレー帽なので、可愛くなりすぎないっていうところも結構気に入っています。この色ってあんまりないかなと思うので、結構気に入っております。続きましてですね、流行りって言ったらあれですけど、最近結構被ってる方多いかなと思うのがこのキャスケットですね。ずっとキャスケットを探し続けてていいのに出会えたんですけれども、キャスケットは可愛い服にもいけるし、ちょっと大人っぽいシックな服にも合うし、こうカジュアルなデニムとかにも合うし、割と何にでも合う帽子の形かなと思います。キャップには合わない服を着るとき、外出するときとかにちょっとこのツバがあるだけで全然違うので、そういうところもいいかなと思います。シルエットがすごく綺麗に見えるので気に入って買いました。アビュシーっていうブランドのものです。これ結構安かったです。プチプラだったので即買いしました。続きまして唯一のニット帽がこちら、じゃーん、カーハートのニット帽になります。海外の YouTuber の方が被ってるのを見て可愛いなと思ってカーハート買いました。結構目にするようになったブランドかなと思うんですけれども、カジュアルめの服装に合うので気に入ってます。最後4つ同じ形のものが、同じタイプのものがあるんですけれども、こちらです。はい、じゃん、なんていうんですか、こういうファーの一番のお気に入りなんですけど、パイロット帽とこの民族チックな帽子、ノースフェイスのパイロット帽みたいな感じになってるもの、結構似たような
同じ部類の帽子を4つ持っております。民族チックなパーの帽子はこれね、なんと3コインツなんですよ。去年のこの形が欲しすぎて探してたんですけど、高いからもう3コインツで買ったんですけど、でもね、一つね、このここがやっぱり裏地が出てきやすいので、そこがねやっぱりちょっと300円の難点なんですけれども、ファーの質とかもいいんで、もう冬っていう感じの帽子なんですけども、もう一つがですね、雪山とかで被ってる人いそうな感じの帽子なんですけれども、これはアメリカンイーグルで買いました。ボードとかの時にね被ってたんですけれども、こういう感じで雪山に今すぐ行けますよみたいな感じの帽子です。こういう感じ、あんまりプライベートでは被ったことはなくて、一回真冬のディズニーに被っていったかな。すっごいあったかいです。これこちらザ・ノースフェイスの帽子です。この横の部分とかがパイロット帽に似ているので、こういう感じ、なんかあられちゃんみたいになるんですけど、こうやって被っても、あ、いけますね、なんか全然いけますね。これ折り曲げて被っても可愛いかなと思います。なんかね、後から知ったんですけど、ブラックもあったみたいで、ブラックの方が被りやすかったかなとちょっと思ってるんですけれども、これ逆に被ってもいいんじゃないですか。あ、でもおかしいか。まあ、はい。最後がですね、こちら。じゃん。今年めちゃめちゃ流行ってるパイロット帽を私も今年買いました。前回アップした東京ビログ、ウィーケンドビログで東京に行った時に購入してくれたものになります。ずっとこの黒で、ここが紐で、こういうタイプのものをね、ずっと探してたんですけど、すべてを満たす帽子がなかなかなくてですね、いいと思ったら高いとか、安いと思ったら、ここがなんか全然違う生地あったりとかね、してたんで、なかなか手に入れられてなかったんですけども、ついに東京で発見しました。これはほんまにね、気に入ってます。こういう感じです。はい。めちゃめちゃ気に入ってます。今季一番被っていきたい形ですかね、やっぱパイロット帽は。というわけでですね、私が持っている、まあ、コレクションといいますか、帽子のコレクション以上になります。コレクションって言ったらあれですけど、唯一こう集めているものが帽子かなと思います。結構あの冬になるにつれて帽子探しておられる方とかも増えていくと思うんですね。なんか被ってみたいねんけど似合わへんねんなっていう、そういう風に思っておられる方の参考になればいいなと思います。気になるブランドとか気になる帽子あった方はぜひチェックしていただきたいなと思います。下の概要欄に今日ご紹介しました帽子の情報と私のインスタグラム、ツイッターの URL も貼っておりますので、ぜひチェックしてみてください。最後までご覧いただきありがとうございました。また次の動画でお会いいたしましょう。バイバーイ。 Thank you.